イオン経済圏に移行中です。ブンブンカワカワブンカワです、私は長いこと楽天経済圏にいたんですけれども、ちょっとねイオン経済圏に移行してみようかなと思って、今ねその手続き準備を進めています。今日はプロッターのファスナーケースのメリットデメリットをお話ししていきます。よければ最後までご視聴ください。今ですね、こう画面にファスナーケースを装着したプロッター出ているんですけれども、こちらですね、プロッターが、昨年の9月に新商品として出したアクセサリーリフィルになります。11ミリリング専用のリフィルになりまして、こちらのファスナーケースそのものについては、9月の新商品発売当初にいろいろとお話をしていますので、どういったものなのか知りたいよっていう方は、まずね、そちらの動画を見ていただければと思います。そしてこちらのファスナーケースなんですが、現在ですね、英語、バイブル、ナロー、ミニ6、M5、M5 スクエアの6サイズ発売されています。各サイズのファスナーケースには、一体どんなものが入れられるのか、そしてどんなものは入れられないのか、皆さんがこのファスナーケースに入れてみたいと思われるようなものを結構ね、いろいろと入れてみたりとかした、そんな動画をね、用意しています。どのサイズにどんなものが入るのか気になるよっていう方はね、そちらの動画を見ていただければと思います。今回はこちらのファスナーケースのメリット、デメリット、まあいいところとちょっと微妙なところとかね、そういったテーマでお話をしていきたいなと思っています。まあこれは私の主観での話になりますのでね、まあ話半分で聞いてもらえればと思います。そんなわけで、まずはですね、ファスナーケースのメリットからお話ししていきたいなと思っています。メリット一つ目がですね、収納力がアップするという点ですね。プロッターのレザーファインダーはそもそもが革1枚、それからバックプレート、そしてシステム手帳規格のリングが装着されただけのとてもシンプルなものになります。他のシステム手帳と違って、このレザーファインダーそのものに収納スペースなどが一切ついていない、そんなね、ものになります。システム手帳の中でも比較的小さめのリング、11ミリリングの装着したモデルになります。どちらかというとコンパクトでスマートに使うっていう感じに優れたものになるかなと思われます。通常のシステム手帳のリフィルの中でもポケット系のリフィルとかカード収納系のリフィルとかいろんなリフィルがあって、そういったものも当然ですね、リングの規格が合えばプロッターに入れることができて使えたりとかもしたんですけれども、プロッターってそもそもこの本体もですね、システム手帳の中でも割と縦横ともに小さめに作られているんですよ。同じミニ6と言ってもプロッターの方がやや一回りぐらい小さいとか、他のバイブルサイズでもやや高さがプロッターは小さいとか、そういったことがあって、他のシステム手帳に使えるリフィルをプロッターに装着したらはみ出ちゃうっていうね、そういった場面もよくあります。例えば私はプロッターの M5 にですね、あのカードケースのリフィルですね、アッシュボードさんのカードケースのリフィルを装着して使っているんですけれども、こちらはですね、このようにプロッターからはみ出てしまっています。こんな感じで、このはみ出を気にしなければ全然使えるんだけれども、見栄えとしてはちょっとね、美しさが減ってしまうとか、まあこういった感じでいろんなリフィルではみ出てしまう問題。まあ使えることは使えるんだけれども、この見栄えが気になっちゃってっていう感じで、なかなかね、あの、プロッターに適した収納リフィルっていうのを見つけられずにいた方とかもね、いらっしゃるのではないかなと思います。こちらのね、ファスナーケースリフィルに関しては、プロッターさんがプロッターのために作った収納リフィルですので、プロッターにしっかり収まる形で作られています。このようにリングの根元にはめ込んで使うんですけれども、これを装着することで左右にファスナー付きのポケットが出来上がりまして、ここにですね、いろいろな細々としたものとかをね、入れることができます。ここにポケットが付くことで様々なものが収納できるようになっています。システム手帳であればこういうね、カード収納のスペースがあったりとか、ここね、煽りポケットがあったりとかして、いろんなものをね、収納できる場所があったんですけれども、プロッターはね、このようなファスナーケースを装着することで、収納部分をね、作ってくださいました。やっぱり、ちょっとした収納があるっていうのはね、便利だったりするんですよね。細々としたものを入れられたりとかもしますし、サイズによってはね、そのシートシールを入れられるとか、いろいろと使い勝手の幅も広がりますし、どのサイズに何を入れるかによってね、いろんな使い方ができますし、あの、収納いらないよっていう方は別に、ね、プロッターのレザーバインダーね、
として楽しめますし、オプションのように選択式で収納を増やせるっていうのかな、そういう感じがねとてもいいなと思いました。使い方によってこのファスナーケースつけてた方がいい場合とそうでない場合とか、同じレザーバインダーを使うにしても今日はファスナーケースをつけたいけど今日はつけたくないっていうね、そういう時もあるでしょうし、あの気軽に着脱もできるっていうのがすごくいいなと思いました。こちらのねファスナーケースを装着すればいろんなものを収納できますので、プロッターを普通のね手帳としての使い方だけじゃなくてツール的な使い方としても幅が広がってくるのではないかな、プロッターの出番がねいろいろと出てくるのではないかなってね、そんな風に思っています。ファスナーケースがあるからこそ入れられるものっていうのも出てきますし、ファスナーケースがあるからこそプロッターを使ってみたいっていうね思われる方もいらっしゃるのではないかなと思います。そしてメリット2つ目、いいところですね。こちらのファスナーケースですね、プロッターさんかなり素材とかにこだわられていまして、軽くて薄くて丈夫な素材っていうのを厳選されて使われています。なのでこのリフィルを装着することでプロッターの収納力っていうのは格段に向上するんですけれども、それと同時にねあのかさばりっていうのも出てくるんですが、それをね抑えてくれるようなね、そんな素材感をね使ってくれています。例えばシステム手帳の場合、もうシステム手帳本体そのものにですね、あの収納部分っていうのがついてるじゃないですか。まあ先ほどお見せしたナチタンもそうですし、こちらのフラクトちゃんとかもですね、このように収納スペースっていうのがあの元々本体に備わっていて、こちらは、まあ、取り外しができないわけなんですよね。もうこれはこのものとしてついているから、ここの収納スペースを使う人でも使わない人でも、まあ、ここがいつでもついた状態でいて、当然ここの部分の重さそして厚みが出ている状態なんですよね。例えばこれですと革製の手帳ですので、使われている部分ここもね当然革でして、まあ、それなりの重量感があったりとか、それなりの重さがあったりとか、まあ、それなりにねここの分のプラスアルファの料金がかかったりとか、結構ね収納がつく分、まあ、ちょっと高くなる、そしてちょっと重たくなるとかかさばるとか、そういった部分が出てくるんですけれども、先ほども言ったようにオプション的な感じのものですので、自分がつけたい時はつければいいし、つけたくない時はつけなくていいし、で素材的にこちら本革とかではないので比較的リーズナブルに入手することができます。私には収納が必要なのか必要じゃないのかってね、わかんない方とかもねいらっしゃると思うんですけど、とりあえずねあのお試しで収納的なリフィル手に取ってみたいっていう方ね、とてもいいのではないかなと思います。このファスナーケースが発売されてからもう4ヶ月ぐらい経つと思うんですよね。で、私も発売当初からいろいろと使ってみているんですけれども、ここのファスナーケースの装着する時の穴ですね。ここの穴がプロッターの11ミリリングのこの根元に合わせて設計されているので、しっかりとね密着してくれるというか、はめ込まさってるんですよね。ただこうポンって置いているだけじゃなくて、キュッてね閉まってる感じがあるんですよ。なのでこのファスナーケースの部分だけ持ったからといって抜けることもないし、ここが抜けてしまうのではないかみたいな、そういうストレスとかもなく普通にね使えてます。かといってじゃあここの着脱がめちゃくちゃきつくてやりにくいとかね、外しにくくて入れにくいとか、そういったことがあるのかって言ったら全然そんなことはなくて、普通にねこう優しくやってあげるだけで簡単にね取れるし、でこうキュッキュッって押し込むだけで簡単にはまりますし、ここの着脱のストレスもなくね、あの使えてます。私はたくさんのレザーバインダーを持ってて、まあなんか結構実験とかもしたりするので、頻繁にですね、このファスナーケースを別のものにつけて、またこっちに戻してとかやったりとかもするんですけれども、その時にですね、このファスナーケースが取れにくい、入れにくいみたいな感じで、ストレスとかをね、感じることなく使えてますね。で今のところ結構ね何回もこう出し入れとかしたりしてるんですけれども、ファスナーの穴の部分が破れてしまうとかそういったこともなくて、こう何度もね抜き差しっていうのかな、出し入れとかしたりとかもしてるんですけれども、全然ねここの穴の部分が破けてしまう、裂けてしまうとかそういったこともなくね、普通に使えています。本当に丈夫で軽くて薄くてとてもいい素材だなっていうふうにはね感じています。先ほどですね、このファスナーケースを取り付けたことによる厚みっていうのを最小限に抑えてくれるような設計がされているとお話ししたんですけれども、それがですねこのファスナーの位置ですね、レザーバインダー閉じた時にですね、ファスナーとファスナーがですね、あの上と下逆方向につくことによってあまりかさばらないように作られています。こういったところがねすごく細かいなと思いました。
こちらのね、ファスナーケースですね、半透明なんですよ。片側が半透明、そして反対側が、まあ、半透明の上にこう、デザインがね、印字されたものになっているんですけれども、クリアな、透明なものではないんですけれども、しっかりとここにね、何が入ってるか見える感じにはなっているので、何か探し物をするときにもね、見つけやすいのではないかなと思います。あ、ここにね、これ入ってるなっていう感じでね、パッと見で判断することができます。そういった面でもすごく重宝しますし、片側はこのようにね、無地になっているので、なんか推し活的な感じ、自分の好きな写真を入れるとか、なんかね、好きな写真とか、好きな紙物とか、好きなデザインのものとかをね、入れて楽しむのもいいのかなと思います。私はですね、フィグポルカさんのステッカー入れてるんですけれども、貼っちゃったら終わりじゃないですか。でも、この貼らずに入れるだけで楽しめるっていう、これがね、やっぱ、すごく自由度高くていいなって思いました。今はですね、剥離紙から剥がさずにこうやって入れて楽しんでるけれども、どこかで使いたくなったらこれ普通にね、ペリッと剥がして使ってもいいし、例えば今はナローに入れてるけれども、やっぱ M6 に入れたいって言って、こっちにね、移し替えて使うこともできますし、なんかそういったね、いろんな使い方もできますし、推し活とかされる方もこうね、ひっそりとね、推しのもの、なんか好きなものとかを入れて楽しめる場所があって、なんか手帳を楽しく使えるようになるのではないかなと思ってます。私はね、今そんな推し活的な感覚で、こうね、好きな紙物を入れて、なんかこう開くたびに、ああ、いいなーって感じで眺めて使っています。言いたいことがうまく伝わっているかとても心配なんですけれども、このファスナーケースを使ってていいなーって感じた面、メリットとして挙げさせていただきました。次にですね、まあ、デメリットであったりとか、ちょっとここが惜しいなって思った部分を、まあ、正直にね、お話しさせていただきます。先ほどメリットとして、こちらのファスナーケース装着した時に、かさばってしまう厚みを最小限に抑えるようにデザイン設計されているとは言ったんですけれども、やっぱりこのファスナーケースをつけると厚みっていうのはね、出ますね。私、全6サイズのファスナーケース持っていて、まあ、それぞれのレザーバインダーに取り付けてるんですけれども、とりわけファスナーケースつけたことによって厚みを感じるなって思ったのが M5 サイズ。それからですね、ファスナーケースと一緒に本革リングサポーターをセットして使った時に、めちゃくちゃね、なんか、ああ、なんかプロッター太ったなってね、そんな風に感じることが多かったです。そんなわけで私のブライドルさんもね、気持ちぽってりした感じになっているかなと思います。本革リングサポーターと一緒に使うと厚みを感じやすいなと思ったので、私はですね、ファスナーケースを取り付けるときは本革リングサポーターはなしっていう感じで、なるべくね、スマートに使えるようにしています。こちらもね、ファスナーケースなしで使ってます。こちらのね、M5 スクエアにだけ、この本革リングサポーターとファスナーケースが入っているっていうね、今そんな感じですね。どっちかだけでいいかなっていうね、そんな風に思っているところですね。基本はどっちかだけでいいかなっていう感じですね。両方入れてしまうと、リングにセットできるものもなんかキチキチな感じっていうのかな。ちょっとね、窮屈な感じになってくるので、私はファスナーケースつけるときは、本革リングサポーターはなしでいいかもっていう風にね、感じております。そしてこれはデメリットっていうのかな、わかんないんですけれども、こちらのファスナーケースのこの印字ですね。ここはね、削れちゃいますね。とりわけ M5 のね、ファスナーケースがめちゃくちゃね、印字が削れてきてます。結構ね、爪とかでこう、コシコシコシってやってると、削れてきたりとか、薄れてきたりとかね、すると思います。以前私ここに家の鍵とか入れてたんですけれども、その時とかにね、割と削れちゃったのかな。なんかね、時々ものすごい削れることがありまして、なんか今だいぶね、剥げた感じになっています。私は個人的にこのファスナーケースはこの模様が印字されてる面よりも、こっちの透明の部分の方が好きなんですよ。その方がさっきも言ったように、自分で好きなものを入れて楽しめるので、個人的にはね、そっちの方が好きなので、まあ、ここがね、削れても全然気にはならないんですけれども、なんかもうこれがずっとそのまま残ると思ってね、購入された方はやっぱりちょっと欠けたりとかするとショック受けるかなと思いますので、削れちゃうことがあるよっていうのかな、摩擦に弱いよって言った方が正しいのかな、なんかそんな感じがしたのでね、一応お伝えさせていただきました。そして個人的にね、惜しいなと思ったのが、前回ファスナーケース各サイズにどんなものが入ってどんなものが入ってどんなものが入らないかっていう
検証動画みたいなのを出したんですけれども、各サイズに入れたいものがちょっと微妙に入れにくいとか入らないとかね、その辺がちょっと惜しいなっていうふうにね思っちゃいました。これはね、先ほどもお伝えした通り、プロッターってシステム手帳の企画の中でも比較的最小クラスっていうのかな、高さとかね、横幅とかも割とぴったりめに作られているので遊びが少ないんですよ。なのでなかなかね、他のサイズとかでは入っているようなものが入らないとか、そういったこともあるので、ここはね、まあ致し方ないのかなと思うんですけれども、例えばこちらの M5 のファスナーケースに、ショップカードとかね、ああいうのが入ったらもうちょっと使い勝手広がったんじゃないかなとか、あとはですね、ナローサイズにそのお札が入れられて、いい感じにね、出し入れができたら、本当に長財布的な感じとして、プロッターを使えたのではないかなとか、なんかそこが微妙にね、惜しいなっていう風に、もったいないなってね、思っちゃいました。この開口部分がね、どうしても内側にあるので、この高さ丸々で取れないっていう、ここですかね。そういった面で、これは入るんだけど、これは入らないとかね、そういったお話をしたものがね、いろいろあったかと思います。なんかね、そこがちょっと惜しいな。ね、これも入ったら、もうちょっと使えたのかなとかね、そういう風にね、思うところがあったりなかったり、まあそんな感じでしたね。そもそもプロッターの収納リフィルっていうのがあんまりない、アクセサリーリフィルっていうのがまだまだ少ないので、今回入れられなかったものがまた違う形のリフィルとして登場して入れられれば、まあそれはそれで全然ねいいことではあると思いますので、一つのリフィルにあまりねあれこれ求めすぎちゃいけないのかもしれないんですけれども、なんかこう今までは他社さんの使ってたけれども、11ミリリングに合うならなんかプロッターに変えた方が、プロッターのね、リフィル使ってもいいかな、プロッターのリフィルに変えようかな、そっちの方がきっと相性いいよねとかね、そういった部分があったと思うんですよ。でも、ちょっと私が入れたかったものが入らないから、ファスナーケースがあって、あ、いいなとは思うんだけれども、プロッターのファスナーケース使えませんみたいなね、そういった面もね、多少あるのではないかなと思いました。これは皆さんがどのサイズに何を入れてどう使いたいかとかね、その辺によってもね、また変わるとは思うんですけれども、ちょっとね、惜しいなっていう風に感じる部分がありました。こちらのファスナーケースは左右で同じポケットなんですよ。ファスナーの位置が上下で逆になるんですけれども、ポケットの構造は全く同じものが右と左につくんですよね。もう私はなんか片側はポケットで片側はなんか違う、こうなんかスリットタイプのものとか、なんかそういうのでも良かったのかなってね思ったりもします。ここのリングの根元にはめ込んで使うっていう形状がねすごくいいなと思ったんですよ。ずれないし、すごく使い勝手もいいし、いいなって思ったんですけれども、このファスナーが2つあるから余計かさばっちゃうと思うんですよね。なので片側はファスナーじゃなかったらもっとかさばりも抑えられて、でこちら側はまた違う収納構造になってたら、なんかこちらのね、ファスナーポケットでは入れられなかったものが、こっちの違うなんか構造があったらそっちに入れられたかもしれないし、必ずしもファスナーを使わなくてもいいような、ちょっとした収納物みたいなものってあるじゃないですか。パスワード書いた紙とかであれば落としちゃ困るから、こっちに入れた方がいいと思うんですけれども、そうではないものみたいなね、とりあえず一緒に持ち歩きたいんだけれども、落としたら絶対にいけないとか、そういったものではないもの。気軽にさっとね、一緒に入れられるものみたいなね、そういうものって別にこのファスナーじゃなくても良かったのではないかなとか、あとはここは横から入れるんだから、こっちの面は上から入れられるようなものとか、なんかそういう左右で違う構造とかがあっても面白かったのかななんてね、思ったりもしているところです。シンメトリーっていうのは確かに美しいんですけれども、システム手帳だって、このね、左側、そして右側と、それぞれ収納の、なんかポケットの感じって違うじゃないですか。ああいう感じでなんかファスナーケースもせっかく両面開きなんだから、いろんなパターンがあってもいいのではないかなってね、思ったりもしたところです。この辺はまあ自分で作ればいいのかな、わかんないけれども、そしたらより自分に合ったものができるのかもしれませんしね。まあ個人的にはなんか、個人的にはそうだな、ここのレパートリーが増えたらいいって言った方が正しいのかな。ね、なんかそんな風にね、思ったりしたところです。そしてファスナーケースを使い始めて、まあ4ヶ月ぐらい経つんですけれども、各サイズ、まあいろんな場面でファスナーケース使っていて、私がね、結構ね、気になるなって思った部分があって、それがね、
このファスナーですね、プロターに収納スペースが加わって、そして11ミリリング専用ですごいストレスなく使えることも増えていいなっていうふうには思ってるんですけれども、個人的にねちょっと気になるなって思ってる部分があって、それがねこのファスナーの引き手ですね。ここがちょっと残念というか惜しいなっていうふうに思ってます。惜しいなって思ってる部分がねいくつかあって、まずですねこの引き手、こうねちょっと細長い形をしているんですけれども、この引き手の部分が何もないんですよ。ロゴとかねそういうのが何もないんですよ。ただシルバーの引き手がついているっていう感じなんですね。まあ、よくある引き手とかだったら、だいたい YKK とかね、ここに書いてあったりとかすると思うんですよ。例えばフラクトちゃんの引き手とかだと YKK ってね、書いてあったりとかね。あとトラベラーズファクトリーのこのレザージッパーケースって言うんでしたっけ？こちらもですね、YKK っていうのがね、書いてあります。まあ、こんな感じで、なんか、これはね、一つのブランドでもあるんですけれども、こういうなんかアクセントにもなるじゃないですか、デザインの。そこがねちょっと殺風景だな、ちょっとねチープだなっていう風にね感じてしまいました。ここにプロッターとか入ってたらおーってなったのになっていう感じですね。まあもしかしたら価格帯的に厳しいのかもしれないんですけれども、そうフラクトちゃん見てて YKK って入ってるから、なんかこっちにも当然そういうのが入ってるんだろうっていう期待をしてしまった部分があるのかな。それがなくてね、少し寂しいなって思ったのと、あとね、結構このファスナーですね、ここが結構ね、プラプラカチカチするのが若干気になる。あとはですね、このペンをセットした時に、このペンホルダーと被っちゃう感じっていうのかな。こう、ペンの部分にこう当たってしまうこととかがあって、こういう、そこがね、気になるっていうのかな。とにかくね、ここのプラプラする感じがね、すごく鬱陶しいというか、気になっちゃうなっていう風に感じました。フラクトちゃんもですね、引き手が長めでして、で、ちょうどね、ペンを入れた時に、ペンと、この、引き手の金具の部分が当たってしまうんですよ。で、これをね、少しでも軽減できないかと思って、引き手をつけて、で、ちょっと軽減させたりとかね、しているんですけれども、プロッターのね、このファスナーケースはですね、フラクトちゃんの引き手と違って、こういった、なんか自分で革紐とか、そういうのをね、つけられるような穴がないんですよ。なのでどうしようもないんですよね。なのでちょっとねここがちょっと残念だなって思ったのと、あとはですねレザージッパーケースの場合はですね、引き手そのものがあんまりプラプラしないんですよ。こう今ですと下に向いてるじゃないですか。でこの時にこう横に振った時とかにあんまりねプラプラ動かないんですよ。稼働しないっていうのかな、こう横にね行かない、こう下にストンって落ちるようになっている。でもプロッターのファスナーケースの場合はプラプラしちゃうんですよ。ここがねこんな感じで結構ね稼働しちゃうんですよ、横に。なのでこれがねプラプラしてしまう原因なんですよね。ここがねこのトラベラーズファクトリーのこのファスナーケースみたいにストンって落ちる感じだったらプラプラもなくて、よりなんだろうストレスなく使えたんじゃないかなーってね、そう思っている次第でございます。ということでね、ちょっとそこが惜しいなって個人的にはね思いました。それからですね、こちらのファスナーケースですね、かなり端っこの方側にファスナーが来るようにギリギリのね横幅で作ってくれてはいるんですけれども、やっぱりここのねファスナーのある部分あたりからは厚みが出たりとか、あと中に入れるものによってこうねデコボコが出たりとかね、そういった部分があります。なので入れるものであったりとか、その書く場所とかによっては若干この端っこの部分が書きにくいとか、そういう風にね感じることはあるかなと思います。まあ、この辺はねご愛嬌かなっていう部分なんですけども、特にこの圧着されてる部分っていうのかな、ここら辺がね特に厚みとかが感じるので、この辺のあたりがねちょっと書きにくいかもしれません。なので割と端っこから書く人とかは気持ちね内側に書くっていう感じになるかもしれません。ここの上でスタンプを押そうとかした時にちょっとグニュってなっちゃうとか、まあそういったこととかがねあったりとかしますので、この点はねちょっと気をつけた方がいいかなと思います。そんな感じで今回はですねファスナーケースを、まあ、4ヶ月使ってみた感想をねいろいろと喋ってみました。今ね私がいろいろとここがいいなと思ったこと、それからここが惜しいなと思ったこととかね、いろいろ喋ったんですけれども、私はですね、ものづくりをしている人間ではないので、その予算のことっていうのかな、その費用感のこととか、
今喋ったことを踏襲した時に一体どれぐらい費用がかかってしまうとかね、その辺のこととかはね、全く踏まえずに、ただただ自分の希望を好き勝手に喋らせていただいておりますので、その点はね、ご了承いただければと思います。多分、プロッターさんも価格をなるべく手に取りやすい価格帯にできるように妥協している部分とか、そういうのもね、あるのかもしれません。そんな感じで、ここがちょっと惜しいなって思う部分とかもあったりはするんですけれども、ファスナーケースはね、すごく便利です。特に私はですね、その旅に出る時とかに結構ね、重宝して使っています。日常使いでもこちらのファスナーケースとても便利なんですけれども、私はやっぱり旅に出る時とかにこのファスナーケース収納っていうのはすごく役に立ってくれるなっていう風にね、感じております。M5 スクエアのファスナーケースはプロッターの公式オンラインストア限定になりますが、それ以外のファスナーケースはですね、文房具店、プロッター取扱いのある文房具店でも販売されている商品ですので、ぜひね、気になる方は、チェックしてみてもらえればと思います。ということで、今回はプロッターのファスナーケースの、まあ、いいところと惜しいところをね、いろいろと個人的な主観でお話しさせていただきましたところで終わりたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。また次の投稿をお楽しみに。